はい、どうも、じゃあ、シェーバンプです。今回は、イベントタスクを、ちょっとね、一連を紹介したいなと思います。今ね、フラッシュドライブイベントっていうものがやってまして、スキアだったり、ピースキーパーに渡すというイベントになってるんですけど、僕ちょっと終わらしたんで、このね、全貌、一連というか、どのタスクからやって、どんな風にやってっていう一連をね、紹介できたらなと思います。まあ、今回のイベントはこんな感じなんだなっていうのをね、思っていただければなと思います。あと、報酬がワイプしても消えないという報酬になっていて、それは何ぞやと言いますと、ハイドアウトの方で、飾るものが増えましたよね。コレクション。それのね、一つなんかもらえるみたいな。首飾りか、無線機なのかわかんないけど、何か飾れるものが、永久的に手に入るという報酬になっています。こんな感じで、ハイドアウトの奥のこの飾るとこだね。ここに飾れるらしい。どこに飾れるんだろう。まあ、こういうとこに飾れたりするのかな。はい。そういう感じの報酬になってます。あと、プラスで、アチーブメントというものがもらえたりという感じなんで、まあ、やらなくてもいいかなという感じのものではあります。でもね、意外と探すのも楽しかったりするんで、ぜひともね、一例見ていただければなと思います。それでは、やってみましょうか。じゃあ、来たぜ！念願のフラッシュドライブ。まあ、これを拾いますと。一つでいいんだよね、これ。まあ、金庫じゃん。はぁ？あ、これね。あ、オッケー、スキャさんに渡すと。新しいタスクが出て。さあ、よろしく。で、出しました。で、メカニックか。これでメカニックに SSD とか渡せばいいんだ。なるほど。じゃあ、拾いに行きますか。あ、タスク報酬受け取ったらいけんな。えい、これでタスク報酬受け取った。受け取りの。メカニックに渡し、なんかやっていけってことか。これのタスク報酬って何なんだ？今渡して、これで CPU とかこれがいると。ってことで、インチェの PC は脇が戻ったので、こんな簡単にね、CPU とラムが手に入りますと。はい、帰ります。マジで待って！僕の CPU。おい！なんでゴースティングなんだよ！見て見て、見て、SSD あと一つだったのに、こんなことあるんですか？いや、インリーダーが出しよ。はい！ラム出ました！おい、ラム出ました！帰りまーす！さあ、ということで、メカニックさんに次は、アイテムを渡します。マジで運が良かったね。はい、よろしく。よろしく。よろしく。で、チャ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 ーン。イエース、パート2。緑の中を走り抜けてく真っ赤なポルシェ。バラバッババン、バラバッババン、バラバッババン。設置しごいってこと？リザーブの天球？これ天球かな？天球のミリタリーロリチョリロリチョリチョリ。ジャイロだけらしいです。はい。ジャイロだけ設置すればいいらしいので、ジャイロを設置したいと思います。それでは、行きたいと思います。ここ設置怖くない？あ、見てる。オッケー、やった。怖すぎる、怖すぎる。じゃあ、ここ設置な。アホ。アホすぎ。怖い。怖すぎる、あそこ。見てたよ。一応、茂みの中に入れて倒したけど。絶対やってるやん、あいつ、何回か。絶対初犯じゃないよ、あれ。複数の被害者出てる、ここで。もうだって、ポジショニングしてたもん、あそこで。許さねえ。この辺かな？オッケー！ナイス！
はい、メカニックが終わりました。次何すんだ？次は、スカスタムでスカブ10キル失敗。はいよ。はい、じゃあ、スカブが終わりましたと。よろしく。さあ、これが終わったら何なんだ？ USB がもらえんだ。プレルになったんだ、次。インテリかな？インテリジェンスドット。これか、フラッシュドライブ。え？え？え、どれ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 120時間いく。え、あ、持ってこないとダメなのこれ、新しいの。もうなんでだよ、めんどくせえの、マジ。さあ、探してきまーす。インテリジェンスで、拾ってきた USB をこっちに変えると。動かすみたいな。スピアだと、Wi-Fi 設置で、ピス機に引き渡すと、グラゼロで、取れました。OK。Take two。データを作れと。ああ、で、これを作れってことか。インテリ行って、これ10個でこれを作れってこと。これもやっていいのか、もう。これを使って、作ったやつ使って、やりますね。ああ、ってことで、これで、フラッシュドライブ、これ作ったやつを使い、アイテムを取得。すると、コードが2マスずつ。2文字ずつ追加されるんだってよ。で、計10個いりますよっていう感じ。ということで、USB の解読がこれで終わりかな？いや、違うわ。あ、終わりか。最後10回でこれで終わったのかな？全部だよね。10回解読して終わりました。そうすると何がもらえるの？さっきの完了すると10個の解読が終わったら、インテリがもらってるわ。これだ。ミニインテリ、1マスミニインテリがもらいまして、これをスキアーさんに渡しますと。はい。で、スキアーさんに渡すと、次のやつが出まして、Wi-Fi カメラを、スタッシュは Wi-Fi カメラ、パーキング、だということで、グランドゼロにやってきました。今ね、グラゼロかなり激戦区になっております。さあ、設置場所を、紹介していただきます。このね、青い人についていくと、設置場所を教えてくれます。4箇所あるっぽいね。あ、駐車場、パーキングって書いてたから駐車場と、この辺だろうか。で、駐車場を向かって、あ、この上なんだ。あ、オッケーオッケーオッケー。ここの棚で設置と。はい、25秒。長いね。さあ、設置終わりました。さあ、次行きましょう。次はパーキング。パーキング方面。こっち脇あるから怖い。さあ、ここの目の前か。オッケーオッケー。目の前の花壇。オッケー。目の前の花壇に設置します。行きました。と、パーキング。さあ、次あっち側。で、これに関してはなんか PMC キルドね。やっぱどっちなんだろう。戦闘が好きな人はね、グラゼロの5キルの方が楽なんじゃないかな。正直、もう設置の方が楽だと思う。なんで持ってんのこの鍵。拾ってきたのかちゃんと今の間に。え？すごいね。1分の1のところだ。で、ここの PC に設置。うぇーい。はい、さあ、パーキング設置しました。さあ、最後。ああ、もうここ側なんだ。もうちょっと近いね。ああ、この辺。はい、棚に設置。オッケー、いいねー。オッケー、ということで帰りましょうか。オッケー。じゃあ、ということで、設置終わったんで、クリアと。で、これ次、ライトハウスがどこで出んだ？これか。メカニックの方でライトハウス取ってこい。これ鍵いらないっぽいんだよね。ちょっと行きましょうか。青2期の方をね、ちょ、今ライトハウスやってきました。これ2回行かないといけないっぽいね。とりあえず、その場所を見つけろっていうことで、このね、青2期の、横の、ここのね、家に入っていくらしい。
で、この2階のここがね、鍵がかかってない。え？かかってるよね、ここ。ね、かかってるよね。かかってない。まあ、本当は、かかってます。はい、ここは新しくね、鍵部屋になって、本当入れない状態なんですよね。はい。開いてんだけど。誰か開けた？開けたわけじゃないもんね。他のプレイヤーがもう来てたってこと。で、ここに入って一回帰らないといけない。これ。で、この後になんかフラッシュドライブを拾えみたいなのがあるらしい。さあ、今帰ってくるだけで終わり。で、これであれか。次がこれ出て、中でなんか拾ってこいって感じかな。フラッシュドライブを。で、鍵持ってる人いる？この中で。鍵持ってなかったら、なんかこの辺からジャンプして入るらしいんで、はい。なんか、やばいっすね。ちょっと詰まってる詰まってる。で、ここで、ジャンプで入れる。で、場所がね、7カ所あって、この上に今あるね、今回。今回見つかっちゃったんですけど、ここの上と、この棚の間。あとね、枕の横側と枕の狭間。ここにもある。それプラス、あ、ここかな？こっちの枕の後ろかな？今あるっぽい。で、机の上。かな？テレフォンの後ろだったり、あとここのね、上にも脇があるそうです。以上、こんな感じかな？はい。で、ここは鍵がかかってますと。ということで。まあ、裏から入れるんで、以上でした。じゃあ、RR 出して帰りますか。さあ、帰って参りました。メカニックを引き渡す。OK! で、この ST 引き返したら、これで、今出てるやつは全て終わりかな。で、これ新しいやつは出るんだけど、これに関しては、あれだよね。全プレイヤーの中で終わらせたよね。エリミネート、ピースキー、ピース、ピーポーオンショアライン。スカブでした。はい。スカブを100万キルしたら、っていう感じっぽいね。ショアラインでスカブを100万キルで終わりっぽいっす。はい。まあ、次は出るかもしれないんですけど、今はここまで。絶滅危惧種のバンプのチャンネル登録&コメント高評価お願いします。これからも。